け短い時間で自然に触れられるところはやっぱり一番の箱根の魅力でもありますし、古い時代から避暑地としての歴史が長い地域ではありますので、旅の人を受け入れる体制っていうのがすごくできているんですよね、箱根って。ホテルといわゆる本格的なホテルと本格的な旅館が融合している温泉地ってなかなかなくて、そういう意味ではこれまでの歴史に裏打ちされてるおもてなしが箱根全体にあるなっていうのは昔から感じています。鎌倉の良さっていうと、完全に僕の中で2つあって、やっぱり自然と文化が、東京の都会から近いっていうのがすごく自分にとって大きなものではありますね。都会のジャングルに住んでいる人たちとかに生活している人たちがちょっと鎌倉に行くことによってその自然を近くに感じるっていう意味ではすごく自然の中っていう感じで癒されます。